事は宝探しでしょ、僕も宝探し上手だよ。今日もいっぱい見つけた。そうか。明日はお父さんと一緒に探そうか。お姉ちゃんも一緒にお外で遊べればいいのにね。おやすみ。おやすみなさい。これね、本当はもっとクリアな映像作れるんだけど、あえて画質を悪くしてるね。何？なんか苦しんでるぞ。何？お父さん、お姉ちゃん、暗くてわかんない。ああ、これで進むのね。かろうじて進んでることわかるけど。何かが起こってんだろ？出口を探すってこと？暗い。暗いよ。開けるはあったよ。開ける。開ける？暗い。おい、何の説明もなしかよ。開ける？何かあるか。何あれ調べる。絵本が来てる。アーカイブ。そして全然進んでないことは確か。これどこ？なんか下降りてる？何？うわ！お父さん、お姉さん、落ちてよ。お父さん。犬？人？何これ？これでこのシナリオ終わった？何これ？うわ、ところが一方この頃みたいな。助かりました。たまたま行き先が一緒だっただけです。そうですか。
れはどうなってんだよ。捕まれ。おい。うわ。一体どういうことなんだ。とりあえずね、探索しなくてはいけない勝負なんで、とりあえずうろうろと何かないか探ってます。この上にしか行けない感じだね、まだ。あ、こっちに道あるの。あ、間違ってます、方向があって。でも行っちゃうね。
ちからじゃ開かないみたいね。よし、開けて。なんか喋るもんある。カップ麺。あ、アーカイブ追加されたな。で、あ、こっちにもある。雑誌。ここも金網があるけども冷めてるけど壊れないか。壊れそうもない。なんかいる？敵の警戒エリアにアラートが鳴ってまずライトを消す。でしゃがんで移動して敵に見つかりにくくする。でやり過ごすってことか。でアラートと振動が溜まったら電気つけても OK。 でもなんか気になるのかしら。見に行きたいなぁ。オッケー。うわびっくりした。うわやり直し。さすがイージー。今度はもう振り向かない。これ通れないな。登るしかないなこれ。右脇に移動して後ろの建物とはいえこっちも気になる。逆ですよ。開かないか。降りる？どっから？あ、ここから？どっから？あ、こっちじゃなさそうやな。こっちか。武器になるもの見つけろ。近くに行けないな。
鍵がかかってるの。あれか、それか、あ、これか、角材。窓を割ることができる。ああ。で、あ、内鍵を開けたり。森？うん、誰かいた。大丈夫か？怪我は？助けて。様子を見てくれ。ここに隠れてた。なるほど。この同行者を連れて脱出しようってことか。私を探してる。お願い、助けて。待たせといて出口を探すって道を確保する。なんで閉めたか危ないな。そう思ったらなんかまた来たぞ。なんか多いね。こっちだ。うわ、気づいた。あいつ気づいた。口だ。うわ、来た。こいつ、どけ。攻撃は、まあ、こういうね、さっきのやつね。殴る。角材で殴る。あ、さすがイージーや。すぐ倒れた。来い。ありがとう。で、ゴールは三角の矢印のとこかな。どっち？こっち？こっちしかない。あ、こっち違うな。結局戻るか。ああ、戻る方向やな。今の音何？ここ登れそう？お願い、手を貸して。